我が命に従いその姿を現せ。我が命に従いその姿を現せ。さてあんた何を。私は私がわけにはいかん。
イメルダ、なぜこんうるさいね。その剣さえあれば。耐えられるか。力がみなぎってくる。これで終わりだ。してやるぜ。灼熱の炎で全てを飲み込め。イメルダ様。
ですな。